誰だと思ったわ。そうじゃないって大地さんが「あ、おはようございます」ビビった。こんな出会い方ある。めちゃくちゃビビったわマジで。誰がいんのだと思って。変な人しかいないよね。めっちゃ近寄ってくるやんと思って。ありがとうございます。ありがとうございます。あー。I don't care about you anymore. So you can't hurt me like you did before. Let me tell you